ゆうすけ的元気。はい、全国のゆうすけ的元気ファンの皆さん、こんにちは。ということで今日はこちら、ババン、日清焼きそば UFO ナポリタンパッパラーン、イエーイ。いろいろ突っ込みどころがある。はい、ということで、日清焼きそばナポリタン UFO ビッグと、ちょっと待ってくれたの、もうお前焼きそばや、もはや焼きそばではないじゃないかと。ナポリタンって書いてもたでと。ナポリタン味とかさ、そういうわけじゃん。ナポリタン、ナポリタンって書いてしまう。ここにね、ちゃんと日清焼きそばと書いてあるナポリタン UFO ビッグ、もうもはや何かわからないんですよ。僕はこれが焼きそばなのかスパゲティなのか、え、どういうことですか日清さん。もうね、もうその焼きそばの定義が何かわからない。焼いてないしね、焼きそばちゃうやん、ね、ソースがもうナポリタンなんだ、焼きそばちゃうやんって、これどういうことやねんっていう、どういうことやねん、もうそこやねん。びっくりしますよ。懐かしいケチャップ風味、しかも懐かしいケチャップはケチャップ味じゃなくてケチャップ風味やからね。ここは風味かい、そこはケチャップ味にせよみたいなもう何やわからないですけど、もうてんやわんやでございます、てんやわんやでございます、てんやわんやでございます。はい、ということで作ってみたいと思います。アペンペッパラーン、デイデイ。はい、ということで、3分経ちました。はい、オープンしたいと思います。アペン、はい、やっぱりもうこのままの、もう全く、あ、でも具がちょっと違う、なんかね、ベーコン、ここね、ほらベーコン風、ピーマンも入ってるんだよね、これで。粉末ソースを入れてください。粉末ソース入れます。すごいよね、 UFO で粉末ソースって珍しいよね。日清、普通の日清焼きそばは粉末です。でもこの UFO はいつも液体ソースだったんです、常にね。これなかなか、あー、すごい、あ、匂いがナポリタンな気がせんでもないうん、せんでもないっていうぐらいね。でもこの油もね、調味油、あー、なんか、おー、すげえな、油って言いながらなんか赤いぞ、これは辛いんじゃないのかって。こう普通このあれでいくと、こうデスソース系だよね。あ、これ入れたらすげえケチャッピーな感じがする。すごいな、うわ、すげえ、なんか体に悪そうはい、ということで、混ぜてみました。なかなかね、ナポリタンな匂いはします、ケチャップのね。だから何遍も言うように、これはスパゲティだと思います。日清焼きそばで出す必要がどこにあったんでしょうか。日清さんあったよね、あのだっけ、スパオ、あれ日清さんだよね。なんでスパオでいいんじゃねえみたいな感じで思うんですが、それは僕だけでしょうかということで食べてみたいと思います。いただきます。あ、ナポリタン、うん、あのね、あのベーコン、ピーマン、ケチャップ、これの香りがこうどんどんとしてるので、ケチャップがとても甘い。ケチャップだけじゃないと、なんか甘みがすごい、甘みがすごい、甘い、なんか喫茶店の、古い喫茶店のナポリタンみたいな。まあまあ悪くはないよね、悪くはない、美味しい。でもなんでナポリタンやねんって、もうそこ、もうほんまにそこ、もうそれだけ。美味しいよ、でもなんで UFO で出したんみたいなそんな感じです。なかなか、でもまあワイルドな感じですね。まあもうこの際ですから、 UFO のうどんとか焼きうどんとかさ、いろいろ出してくださいよ。 UFO でも汁があるとかさ、汁掘らない UFO とかさ、 UFO なのになんかたぬきそばとか、あんな出してくださいよ。カモチャそば UFO、 どうですか、もはや汁が入ってるみたいなはい、なんかわかんないですけど、もうまあまあ言えば、もはや何でもありと言っちゃえばすごいんだよっていう話ですね。焼きそばって言っちゃえば焼きそばですから、そういうことです。はい、ということで、日清焼きそば UFO ナポリタンでございました。それでは皆さん、さよなら。今日もじゃいけんいきます。最初はグー、じゃいけんポン、チーでございます。イエイ。はい、ゆうすけ的元気はチャンネル登録、コメント、高評価、どんどん募集していますので、ね、下の方にね、この下の欄にコメント、リクエスト、質問等何でも気軽にお書きください。
それからツイッター、アメブロ、フェイスブック、ツイキャス全て含めてユースケ的電気よろしくお願いします。下の説明欄にリンクいろいろ貼ってますので、スマホの方はこちらからよろしくお願いします。笑みを浮かべて遠くを眺め、並んで夕日ただ見つめてた。消し去るように日は落ちてゆき、絡んだ指は少し離れた。雲を少しずつ見れなくて、話す言葉もただうなずいて、せめてもの思いまだ言えなくて、後に心を傷つけた。会いたい、会いたい。奏でても奏でても聞こえないこともある。奏でても奏でても聞こえない時もある。奏えても奏えても消えてゆくものもある。叶えても叶えても消せない。いい過去